皆さんこんにちは、リオラです。明けましておめでとうございます。イエーイ。はい。今年もデーマカプリチョをよろしくお願いします。で、正月といえば皆さんは何を思い浮かべますか？そう、お年玉。僕もお年玉で買ってる場合じゃないんですけど、最新弾のキラティアスを買っているかと思いきや、ドルマゲの持ってないんですよ。すいません。ここら辺の時期ちょうどいい感じに電話やってなかったんで、でも店どこ行っても売ってなかったんで、そのメルカリで買ったんですけど、なんかメルカリで売ってる人ってカートンで買ってるんですかね。だからちょっと多分ドルマゲドン禁止が絶対に入ってないと思うんですけど、テックランだったりベガスだったりを狙って開けていきたいと思います。では開封へ。80% くらい自分になったので一気になったんですけど、はい、じゃあ開けます。やっぱりパック開封ちょっと欲しいですよね。あれでやってみてください。なんだかんだ言ってあれだな、自分の金だけでボックスだったので初めてだと思います。さっきまでテンション上がったんですけどね、機材トラブルのせいでテンションが、はい、おー、あ、待って、おー、おー、30パック、これやってみましょう。どちらにしようかな。ドルマゲドンの誘導振り、ドルマゲドンでしょうか。あっす。じゃあ進んでも、そうですね、あと間違えて一番最初の動画、ドルゲートアルカクランのやつを間違えて YouTube の方で消してしまって、ごめんなさい。もし見たい方がいたら、ニコニコの方にも動画上げてるんで、そっちで見てもらえるとありがたいです。はい、1枚目、ビオズブートキャンプ、グラリティ、ジョン万次郎。おお、いきなりジョリーザ・ジョニーの建築です。いいね、いきなりはすごいいいよ。じゃあ2パック目開けていきます。緊縮じゃなくていいんで、お願いします。電話100万円。交換しないんですかね。ドローンアップ、こんな感じで見てきますね。ある。ギガスピードですね。11の金。ドルだ。ギガスピード。おー、いいね。あれこんなに最初にスピードがスーパーレアとか出てたらちょっと危ないんじゃないかな。じゃあレアこっちにしていきましょう。はい。じゃあ3パック目。ちゃっちゃとでかいと。開けづらい。500万。はい。ジャスティスの力。20フィル。3000ドル。ベイビージャック。あれあれすごいありがたいけど、待って。待って。払いとか当たりすぎじゃない？大丈夫？本当に大丈夫？4パック目いきまーす。1000万点。はい。ダマンパターンですね。じゃあ5パッ
しべトーテムでしたっけ、ズキャントーテムだ。すごい美味しい。レインボーエルファスラシド12ネオペガスアタックするときゴールです。ペガサス高騰してるからルーフェンスも結構あれですかね。何を話そうあ、皆さんもしアニメとか見るようでしたら今期っていうか何見ます？僕も今受験シーズンなんでちょっとあんまどうせ見るんですけど今期のやつもまだ見終わってないんで、面白いのがあったら教えてください。バッドデッドウッド3枚目すごい。ファムカツレインボースパークいいですね。はいわかんないっすラパック目くらい。はい500万で、はい、ラビカペロンロックオン大谷のセオイソチアバクセッゴーイエーありがたいですね。はい、じゃあわかんないどんどん行きましょう。どん負けだ。テンペンチーピオーズブートキャンプレピータークロックリンボレルなんだこれ。オンスワカーなんだこれ J シャブテンも全然見なくなりましたねドル負け来ないです。はいデュリストプロフィールって書いてある。なんだこれこんなんあったんですね。はいドルドレインアソダッピーエールライフカラムバインカンフーマスターカツカンそろそろなんか最初に出過ぎ出した感がありますからね。ほっドヤリビおたけだけ M レインボースパイラルはっサザエアクミナテックが欲しいよ。テックとハムカツが欲しいです。お願いします。あとうわもう10パック負けたのか。もう3分の1負けちゃったんですね。はい、じゃあ11パック目いきます。ドル負けだきついミジエルフィンドルブロ大五郎おデモンズライトいいですね。そういうことですか。これはいいですね。これはめっちゃいいです。ありがとうございます。このパックこのパックをねあとね3つくらいくれ。11かな12か12パック目ですね。はい100万点たい焼きジャイアントメガサウザンドラゴン出すことに。はいメメントブリジングいいですね。ありがとうございます。そうですね今僕が作ってるのがサハスラーラのデッキなんですけどサイバーダイスベガスとかみたいな本当に青黒ハンデスみたいな感じの方なんでそういう系はちょっと欲しいですね。はいオマールブニルバルンいやポンピンフォーレイロワンドハッカーオッケーよいしょ。いや青黒のねドルマゲドンも作ってみたいんですよ。そうだ見てくださいちょっとかわいい。はいじゃあ14パックですねなんもないっす。ジョンマジロ誰だ君上から奥
使えそうなんですけど、ジャスティスの力。お、大パーツ。みぞれちゃん、買えば。おっと、スーパーレイがもう2枚も出てしまった。これはちょっと、ミラクルスターが欲しいですね。あ、もう下手すぎるパック上げるの。下手っぴさ、カイジ君。カイジ君、下手っぴよ。ドキラコールデンじゃなくて、ドキラコンブスターが欲しいですね。テンペンチュー。ズキャーン。ロックオン。はい。ノーボンバー。お、テックダウン。ありがとうございます。はい、これで半分終わりですね。一回切りまーす。で、今言うのもなんですけど、この前に、ボックスを普通に店で買いに行った時に、12パックしかないよと言われて、ちょっとまあ、そのいじっていうか、まあ、調子乗って買っちゃったんですよ。それ全部くださいみたいな感じで。まあ、でも言えなくないじゃないですか、その、箱くださいって自信満々に言ったのに、こんだけしかないんですけどって言われて、あ、じゃあ1個もやらないですって、さすがに言えないじゃないですか。だから一応全部買って、で、12パック分買ったら、この5枚と、サイバーダイスベガス。この6枚がちょっとめぼしいやつが出ましたね。ベガスはすごいありがたかったです。でも最初の6パックくらいまでしかいいのが出なかったんで、ここら辺とか、そこまででよかったかなと思いますけど。で、こうやって見ていくと、マッドデッドウッドとオーバーツとロイヤルワンに好かれてるなって。これでまあ10個いいか。はい、じゃあ残りの10個かけてます。やばい、あと15パックしかないよ。あと15パックしかないよ、お兄ちゃん。いいぞ。はい。あ、これスパイダーで結構欲しいです。ライゴロ。ハイライオン。ドレブロ。ドレタ。カス。ドルマゲドンセットですね。お、これドルマゲドン来たんじゃないか、このドルマゲドンが来たってことは。はい。そんなことはなかった。かっこいいっすね、これ。チューアイ。あ、落ちてた。はい。ラビカテロン。レインボースパイラル。たい焼き。はい。カランバイ。お、テック弾2枚目。ありがてえ。すっげえありがたいです。ありがとうございます。マジありがとうございます。ありがとうございます。いやでもドルマゲドンが欲しいっす。人の中古で買いたくないっす。はい、18っぽいやつ。はい、100万で5おたけたけ M 玉ねぎ M メガデューバットロ。このクリーチャーはまた他のクリーチャーが破壊された時に、相手のそれより小さいクリーチャー、悲しみドミノみたいな感じ。悲しみドミノの逆版みたいな。エビタ、アルソン。まあ自分でもいいんで、そうですね。まあ、アスモシスとか。あとベリーレアが2枚と、スーパーレア1枚と、レジェンドが1枚ですね。はい。ドルドレイン、ニジェルフィン。レインボーヘル、はい、うざい。大阪 J。あ、そうか、別にデュエルマスターズは4つ目確定じゃないのか。3とかでいいんだよとか。ちょっと難しい。やばい、ドルマゲドンが出ない。はい。ポンピンポンピン。ウェイヨ。ウェイヨ。はい。そろそろドラマゲド頼むよ。メガスピア、メガサーザー、フリガータ、ボスコツハッチーン。いやー、もう1枚くらいテックとかも欲しいっす。テックのドラマゲドメガスのドラマゲド頼む。はい。ジョンマジロ、ピアーズブトキャンプ、デアリビ、ネベガス、コーコンゴ。コーコンゴもまあそろそろ来てもいいんじゃないの。そろそろ来てもええんやで。ドローンアップしやすいです。スキャーン。あまあこれは後でやります。シールは。はい。やばいよ。1、2、3、4、1、2、3、4、
よ、今のうちに青いとこ。青いで運気を高める。よく DMP がやるやつ。お願いします。アルマゲドンを。アルマゲドン。500万。アルマゲドン。ファイナルよ。リンゴスパラル。ドドンキャス。アマゾンにレインボー4枚が、今回1レイ1戦列全部倒す。レジェンドも2枚出てる。スーパーレイも3枚出てる。やばいやばい。あと消化試合になっちゃうよ。待って待って、やめてやめてやめて。はい、ラスト5パック。ラスト5パック。やばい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 。これ入れて6パック。やばい、これ絶対あれだよ。ドルマゲドンじゃないよ。はい。そら、シド、オマール、ロックオン、レインボーストライク。おー、ベガスやった、やったやったやった、ありがたいありがたい。はぁ、これは強くないか、このボックス。テック2枚、ベガス2枚は激うまおしさんけど、ドルマゲドン、あ、やばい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 。ドルマゲドンこんだけ出てるじゃん。ラピカテロ、玉ねぎで M、セオセチア、ダスコーマネ、宮玉、かわいいなこれ。あ、ソロハバキ。革命チェンジできるソロハバキ。強い、タッコ確信。そろそろもうラストとかもう怖いから本当にやめて、もうすぐ出て、いや出るならじゃない、出ろ頼む、ドルマゲドン、ルカスレイ、もう1枚くらいね、ノーマルもなんか今欲しい。ワレスラ、あ、メメトリジンが欲しいと思ってたらちょうど来た。いいねいいねいいね、いい感じだよ、ボックス自体はいい感じだよ。もうこれでドルマゲドンがやったらもう言うことない。やばい、あと3パックス、頑張ります。先生します、お願いします、先生します、お願いします、先生します。ドルマゲドンはこう思ってから意味わかんない。これはこんなところで終わる人間だったのか。あと2パック消化試合になっちゃいますね、この後。まあヒーロー遅れてくって言うんですよ。ドルマゲドンヒーローじゃないけど、ヒーロー、俺にとってのヒーローだ。俺のトンネクに必要なんだ。朝だっていい？朝だ、まあもうデモンズライっていいですね。かばってろ。神棚に飾ってみていいですか？自分神棚飾りいいですか？俺はね、もう見ません。見ません。あ、もう触り心地が違う。リンゴヘル。せめてなんかいい。それ。あ、まあ。テレビ。なんだっけ。24。24でなんて言うんだ。はい。じゃあこれで、開け終わりました。これが結果になります。いやー、ノーマルカード強かったですね。このテックの2枚と、ベガスも2枚入れたし、メメントも2枚も出てくれたし、爆砕ゴムデモンズライトも2枚も出てくれたし、ノーマルカードはマジで言うことないです。ほんとあざっす。ノーマルっていうか、レアね。で、スーパーレアはまあ、ノーマルにね。スーパーレアで欲しいのって言っても、まあ、ミラクルスターがちょっと強そうだったから欲しかっただけですから、まあ。で、ベリーレア。ベリーレアも何が出るかよくわかんないんですけど、まあ、一応ベイビージャックが出たんで、電話した時に1枚だけ出てるみたいな感じで。ワルスラも出てくれたんで、ありがたいです。で、まあ、レジェンドは、ちょっとドルマゲドンが欲しかったかな。まあ、しょうがない。レイジャーは、で、ジョリーザ・ジョニーが、その禁止ですね。ちょっと、ドゲラゴンバスター。シール。あれシールないじゃん。はい。あ、これのバージョンでしたね。さよなら。はい。じゃあ、回復はここまでです。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。